かったのは室町時代からの麻織物の産地、滋賀県能登川地区。琵琶湖から吹く風は適度な湿度を含み、繊細で切れやすい麻を扱うのに適しているのです。早速機屋さんへお邪魔しました。今回使用しているのはノルマンディ地方で大切に育てられたフレンチリネンです。麻は切れやすいので常に食器の点検が必要。さらに部屋の湿度を 70% に保つことで糸の強度を維持しているのです。こうして原端が織り上がっていきます。織り上げた原端は染める前に加工工場へと進みます。これは手焼きと呼ばれる工程。毛羽立ちやすい麻の表面をおよそ1200度の火で焼くことによって染色効果が高くなり、表面も美しくなります。不純物を取り除いた後、酸性とアルカリ性の薬剤で2度さらします。白さには妥協しないという大橋社長の目も真剣です。そして染色の前の最終工程がシルケット加工。特殊な薬剤に浸して高温で仕上げることで自然な艶が生まれます。次はいよいよ染色。今まさにソークロースのスカート生地を染めているところです。これは別注色のアイリスブルー。液状の染色剤で時間をかけて染めているので色褪せしにくく、ご家庭での手洗いも可能です。ふっくらと柔らかな近江のリネン、職人たちのこだわりとその確かな着心地をぜひ実感してください。